江戸での剣術修行を終え故郷に戻ってきた坂本龍馬。1年ぶりの土佐で龍馬は育ての親ともいえる吉田東洋と再会する。土佐の苛烈な階級社会を改革せんとする東洋は武市半平太を名手とする土佐勤王党と手を結んでいた。坂本龍馬と武市半平太、兄弟分として土佐で育った2人の男はそれぞれの道を歩むことになる。吉田東洋の突然の死によって龍馬は吉田東洋暗殺の濡れ衣を着たまま真犯人である覆面の男を追うべく土佐を去った。龍馬の孤独な戦いの幕が上がる。勤王とは帝をこそ日本の主君と仰ぐことであり、徳川幕府打倒の根拠とされた思想である。このため勤王志士たちは帝を擁する京に各地から集結し、幕府要人を殺害するなど町の治安を脅かしていた。お龍ちゃん、お昼の準備できとんな？はい、大丈夫です。あ、それやったらそろそろ2階の寝ぼすけはん起こしてきて。まだどうすか？ご飯時守ってもらわんと全然片付かんしね。悪いけど頼むわ。ちょっとはじめさん、いつまで寝とんの？もう起きなはれ。はよ起きてって。また朝までお酒？そないなお金あったら宿賃払ってもらわんと。お龍ちゃん、もうおっとき。はじめさん、宿賃はきっちり帳簿につけとるさか、逃がしゃしまへんえ。またおかみさんは甘いこと言うて。さあ、はよお昼にして。出かける。は？お昼はどないすんの？悪いがいい、サイコロが俺を呼んでんだよ。今日も帰りは遅くなる。夕飯の用意はしないでいい。けど別にそれかて宿代安うなったりしまへんからね。金に細かい女たちばかりだな、この宿は。 Welcome back to Samurai Shenanigans Shock's playthrough Like a Dragon Ishin. Game's yelling at me for doing an intro. What the heck, game? Well, we just played theprevious on, so we're all caught up, and let's stop sleeping all day, I guess. Hajime-san, 出かけるんやったら気ぃつけや。あんたみたいな素性の怪しいご浪人がうろうろしてはると。新選組の連中に切られる。Yes。そう。まったく、今日の治安を守るためや言うけど、ちょっと怪しい言うだけで手当たり次第や。幕府が新選組作ってからこっち、
街中血生臭くてかなわんわ。そうだな。博打やらお酒飲むために出歩いて殺されちゃ、親も泣くんとちゃう？ No。 余計なお世話だ。あっそ、せっかく人が心配して言うてるのに。俺が死んだら宿代を取りっぱぐれるからな。好きにいいよし。I mean, he's not wrong. She won't get rent if I'm dead. Just cut to me beating someone's ass? Hey, なかなかやるじゃねえか。いや、あんたらが弱すぎるだけだ。なんだそこだ。もう一遍言ってみろ。どうも俺の見込み違いだったらしい。邪魔したな。No one's good enough.じゃねえか。慌てて帰ることはねえだろ。俺らも相手してくれやの。相手してやってもいいが、その前に一つ聞きたい。Can I use my gun? あ？天然理心流の使い手を知っているってやつはいねえか。天然理心流？江戸の司令官って道場に伝わる田舎流派だ。なんじゃそりゃ。柔術や棒術、古武道も節操なく取り込んで、型より実践を重視している。その使い手を探してんだ。それで町のめぼしい道場を聞き回ってるんだが。天然理心流つったか。聞いたこともねえよ、そんな田舎流派。それで話はしまいか。やっぱり無駄足だったな。おい待てや、ここに来たこと後悔すんのはまだ早すぎるぜ。なあ、せっかく道場まで来たんじゃねえか。たっぷり稽古つけてやるよ。ありがたく思えや。But seriously, can I use my gun? Because... The spot was taken down. Danna, Saito no Danna.
カラスか。よくここが分かったな。これでもカラスの銀次で通ってる男です。そのくらい分からねえと情報屋なんて務まりませんよ。ところで今日は何か収穫はありましたか？いや、今日も外れだ。そりゃ難儀なことで。手がかりは天然理心流の使い手ってことだけだ。今日にいるとすればこの手の道場が臭いと思ったんだがな。この何ヶ月かで、あらかた今日の道場は見たんじゃないですか？ああ、だがこのやり方はもう手詰まりだ。そっちは何かつかめたか？いえ、何分天然理心流は無名の田舎流派ですしね。ねえ旦那、今日にその使い手が来ているって話、本当に確かなんですが。天然理心流は江戸の市営館って道場の流派だ。だがそこの門人たちは道場を畳んで京に向かったらしい。俺が知っているのはそれだけだ。なるほど。ですが今日は今勤労の獅子ってのが山ほど群がってきてますからね。それこそ何百って剣術使いがそれぞれの流派を勝手に名乗っているんです。その中から無名の流派を探すのは骨が折れますよ。情報屋ってのは客に愚痴るだけで金がもらえるのか？これって厳しい。まあいただいた前金の分だけは仕事させてもらいますから。それじゃ。Time to do my own information gathering. Pardon me. Argument going on. Okay. So I just can't get by that. Do they know that I have a gun? Had a lid on it. Oops. There's just arguments at every. Oh. I swear, I don't have any money. Please let me go. You liar. People give money to the shrines all the time. There's no way you're not loaded. Hand over everything you got. I call on the gods to save me. I am the samurai. I've been sent to help you. Now that I've heard that, I'd feel bad if I didn't step in. Who are you? You got something to say? Has it ever occurred to you the divine punishments you might reap by robbing a priest? Thanks for the advice, loser, but I got some advice for you too. Mind your business. Came out looking for fun, remember? Now we got us a taker. Let's give him what he wants. I'm outside. I'm using my gun. Experience. Man, this guy's good. Let's scram. Aye. Thank you. You might have saved my life. You're welcome. Are you hurt? Actually, I think I twisted my leg. Well, now you're just milking it. Yeah, I gotta walk with him to the temple. Maybe he'll give me some info, though.
That's fine. I didn't do it expecting anything. Virtue. Was this a new mechanic? Kind of hard to believe the gods are paying that much attention. But you get some virtue. Reputation around town will improve. Residents will treat you. Try to run in town, talk to people. What was that? That was strange. I actually do feel like I was just edified in some way. Culture virtue is a bit like that. Bit by bit. Following the diligence records. And what's that? Divine requests from the gods. Okay, so this is how they're introducing side quests. Cleaning the tasks written, you can earn virtue more efficiently. These tasks are such that someone will be your competence, blah, blah, blah. With even a virtue, you're ready to exchange a prayer blessing from the gods, visit a shrine. Okay. It's about as much as I can explain, but if you forget, just come and ask me. All right. Cultivate some virtue. Does it show what I... Okay. Okay, so you can get fishing rods. Better stats. More virtue. I think that's where we get first, right? And then you could just straight up buy reputation. And then it's the second home and farm. So I guess I am getting a house and a farm to do at some point. What's happening up here? Was that the Shinsengumi? Shinsengumi da. Hi. Takamoto. Am I in a chase scene now? Hide. Chase battle against Shinsengumi troopers. Screen turn red. Hide, put in a distance, continue your objectives. Hide in a bucket. Hide behind wooden things or boards. Got it. Sneak. You have to go to a certain place, though. Good place to hide in a dark alley, you know, where no criminals would hide. You also hiding? あんたは。おっとっと。せっかく新選組やり過ごしたってのに勘弁してくれる？俺もあんたと同じ叩けば誇りが出る身だよ。そうかい。じゃあな。あんたさ。 天然理心流の使い手は見つかったのかい？
Ooh. How long you been following me?誰なんだあんた。気がつかなかったかな。さっき道場にいたんだけどさ、てま、影に隠れて話を聞いた。Oh, he was the dude sitting down. いや、悪いとは思ったんだけど、ついつい盗み聞きしちゃってね。そういうの大好きでさ。あんたは誰だと聞いてるんだ。ああ、そうか。俺は長州藩の新堀松助。これでも一応勤王の志士ってやつだ。おかげで幕府や新選組からは目の敵にされちゃってるんだけど。なるほど。それじゃあ新堀ってのは偽名か。まあ初対面だし偽名で勘弁してくれ。けどあんたの剣の腕俺に預けてくれるってんならいずれ本名も教えるよ。何？実はさ、今今日の道場を回って剣の腕の立つ男を探して。 Are we starting our own dojo? どうしてそんなこと？いや、近々ちょっと人騒動を起こそうと思っていてね。誰にも負けないって剣の使い手が必要なんだよ。あんただったらうってつけなんだけど、どう？あんたの本名に興味はない。予想当たるんだな。釣れないな。それじゃあ、そうだな。まずはあんたに一つ恩を売っておこうか。ん？これでも俺、長州藩切っての情報通って言われててね。情報の仕入れ方には精通してる。そうなのか。それがどうした？あんたのやり方は古い。普通じゃない情報を仕入れるのに普通の情報屋を使うのは考えもんだよ。まあ、懐の事情もあるんだろうけどね。俺の見たところ、あのカラスとかいう情報屋、あれ普通も普通、超普通だ。じゃあどうすればいいんだ？もしあんたがまだ、Trust me. 天然理心流とやらの使い手を置きなら、俺がこの京で一番と言われる情報屋を紹介しよう。見返りをよこせとは言わない。こいつはあんたへのお近づきの印だ。聞く気はあるかい？ああ。その情報屋は貧民街の奥。Purgatory? You want me to go to the slums? I'm getting jumped. 通称サイの風呂屋。サイの風呂屋。依頼主に情報を渡す場所が必ずどこかの風呂屋なんだよ。なるほど。これから俺の方でそいつに天然理心流の使い手を調べておくように手配しておく。あんたは日が落ちたら屋敷町南の風呂屋へ行ってくれ。店の門に新堀松助と名乗ればその情報屋のところに案内されるはずだ。ずいぶん親切なんだな。この話どんな裏がある？疑り深いね。俺を信じるか信じないかはあんた次第さ。でも信じないで何もしないより信じて裏切られた方が少しは前に進める。夜になったら俺は新堀松助を名乗って屋敷町南の風呂屋に行く。それで情報屋に会えるんだったな。ああ、ただ夜までしばらく時間がある。新選組には気をつけた方がいいよ。分かってるとは思うけど、幕府が連中に今日の治安維持を任せてから浪人者は街を歩くだけで命がけだ。少しでも怪しければ切られるし、I mean, 時々怪しくなっても切られる。I'll grind experience. 待ちなよ。せめて名前くらい教えてってもいいんじゃない？俺も偽名かもしれないぞ。まあそこはお互い様だから。斉藤はじめだ。斉藤さんね。覚えとくよ。そんじゃ。長州藩の新堀か。隙があるようで隙がない。不思議な男だな。
Bum bum bum. Alright. This is the bathhouse. どうもお越しやす。新堀松助ってもんだが。へいへい、そらどうもご丁寧に。新堀様でいらっしゃいますね。フロア奥でございます。どうぞ。おいでやす。ごゆっくり。ニーボリ松助だ。No, you're not. 話は聞いてるよ。このフロア貸し切りってわけか。ああ。他には誰も入ってこねえ。安心だろう。あんたがサイのフロア。そうだ。あんたは斉藤はじめ。自己紹介はいらねってわけか。まあお互い知りすぎるのはやめにしとこうや。なかなかいい湯だな。ニーボリから聞いているだろうが、天然理心流の使い手を探している。ああ、だがその前になぜそいつを探しているのか、理由を聞かせちゃもらえねえか。余計な詮索はなしだ。その分金も払う。俺の情報料は浪人者に払える額じゃねえぞ。まあ、今回は前金でもらってるがな。ニーボリからか。そういうことだ。何者なんだあいつは。長州藩の新堀松助。それ以上は知らん方があんたのためだ。そうだ。だがそっちが先に詮索してきたんだ。好奇心がねえとこんな仕事続かねえんだな。まあ分かったよ。さっきのは忘れてくれ。試しに聞いてみただけだ。初めから仕切り直そう。天然理心流の使い手だ。どこに。ああ、まず順を追っていくが、天然理心流ってのは唯一紫衛館って道場に伝わる田舎流派だ。その紫衛館の連中が1年くらい前に江戸から京に登ってきた。あんたが知っているのはそこまでだったな。ああ。その後京に入った紫衛館の連中はある組織を作り上げたんだ。ある組織。その目的は幕府を後ろ盾とした京の治安維持、主に倒幕を画策する勤皇志士を取り締まることだ。何それって。ああ、そのある組織ってのは新選組だ。紫衛館の人間が今京で志士たちを切りまくっている新選組の幹部ってわけだ。そもそも新選組局長の近藤勇って男、こいつが天然理心流の4代目宗家でな、近藤を含めた免許皆伝者6人が新選組幹部となっている。副長の土方歳三、総長山並圭介、1番隊隊長沖田総司、2番隊隊長長倉新八、6番隊隊長の井上源三郎、そして8番隊隊長の東堂平介、
みんな今日で名を挙げている人斬りだ。それじゃ天然離心流の使い手は今は全員新選組にいるってことか。ああ、今日に来た頃連中はまだ田舎流派と馬鹿にされていたが、すぐに大流派の金の獅子さえ末物みてえに斬りまくった。そこへさらに千人の人斬りが集まったのが今の新選組だ。戦国時代でさえここまでの人斬り集団はなかったろう。その新選組幹部の中で1年前に土佐へ行った男はいるか。え？そんなの調べちゃいねえよ。それに調べろと言われても難しいな。そいつは新選組の懐に深く入って初めて聞き出せる情報だ。時間がかかりすぎる。そうか。するとあんたが探しているのは1年前土佐にいた天然離心流の使い手ってわけか。どうしてもそいつを探れってんなら相当弾んでもらわねえとな。いや、目的の男が新選組にいるのは確からしい。Time to take down the Shinsengumi. Oh, どうやって調べる気だ。ああ、ちょっとお客さん。貸し切りでさかい。なんだ。いや、わからねえ。Time to fight people naked. すまへん、親分。そいつがどうしてもお風呂に入れろ言うて。入り口に貸し切りの札がかかっていたはずだが。そしたらわしが風呂屋に来る前に知らせに来とくんやったな。わざわざ店まで来た客に帰れ言うんか。ちっ、入るんならさっさと入れ。いつまでもそんなもん見せつけてんじゃねえ。サイの風呂屋言うのはお前か。とぼけても無駄やで。チーと調べてもらいたいことがある。なんじゃこれ、このダゴ。はよ水で埋めんかい。おい。Can't believe you're ruining my bath。どこの大将だか知らねえが、何をそんなにイラついてやがる。何やと。じゃあな。ああ。待てや悪い。誰がイラついとる言うた。もう一遍言うてみ。誰がイラついとる。手を離せ。遊びじゃ済まなくなる。へえ。望むところや。おい、少し騒がせ。ったく、参ったな、こりゃ。The large man. Okay.Excuse me, pardon me. I just need to
increase this. Okay, go away. Oh my god, are we sumo wrestling? I'm here for it. Godly. My technique sucked though. のセリフだ。おい、冷た。お前らいい加減頭冷やせ。続きがしたきゃよそでやるんだな。おい、なんだ。これからいっぱいおごらせてくれ。Now we're friends? おごられてやるよ。へえ。What a weird boss fight. I love how a shamisen sounds. Erp. Taishita haburi da na, Hunter. Se ya kedo, otoku ni wa metta ni ogoranda. Se ya kara washi wa anta wo kiniitta chuu koto ya. あんた、国はどこへ？身の上話をするには、まだ酔いが足りねえ。アホか。わしより飲んどるやないか。あんた、サイの風呂屋に踊ったが、何の情報交換へ？そこまで話す義理はねえ。Information, duh. 情報屋に仕事。頼みたかったんじゃねえのか。ええ、あんたと殴り合ったおかげで頼み損ねてもうた。そや、わしが買いたかった情報が何やったか話したら、あんたも話すか。いや、そいつはごめんだな。ま、ええわ。別にわしの方は隠す必要もあらへん。わしの欲しかった情報は新選組局長近藤勇についてのすべて。何？あいつはほんまムカつく男やで。あの何もかんも見透かしたような目。あんたが古屋で言うたわしのイラつきの原因があいつやったんや。あったのか近藤勇に。おう、大田で。あんたと風呂屋で会うたほんの少し前。あんた知っとるか。近藤は百姓上がりのにわか侍。それが剣を取った途端、なんたらいう流派を継いだっちゅう。天然理心流だ。ああ、それ。
そのニアカ侍が目合わせただけでこのわしに汗かかせよった。今日はおかしな日や。近藤といい、あんたといい、強い男にやたらと会う。あんた、どこで近藤勇に会ったんだ。He tried to arrest me. なんや？あんた、近藤に会いたいんか？相手は幕府お抱えの人斬り集団や。その局長ともなれば、簡単に会うことはできん。せやけど、手がないこともないな。なんだ？無理やり新選組の屯所に押し込むか。それとも新選組に入るか。せや。なら、あんたはどうやって会いに行った？Just kicked in their front door. 近藤に会いに行ったんとちゃう。向こうから会いに来たんや。なんだと？あんた何者なんだ？やっと聞いてきたな。せやけどわしはもうヨタで。酒の次はそろそろ女や。あら、今日の女子はいい。今で育った国の女子とは大違いや。もう先生、宿すえ。おいどんな、薩摩藩軍部役をしちょる西郷吉之助でごわす。薩摩の西郷吉之助。ほな、いずれまた。ご存知ですか？薩摩藩いうところは、あの西郷先生の一声で舵を切らはりますえ。ああ、その分敵も多いお人やさかい、わざと大阪なまりでしゃべらはるし、めったなことで名乗らはりまへん。お客はんは先生にたこを買われはりましたな。He's a scary dude.All right, time to go sleep. Murder? Ah, it's that dude who recognized me as the party rep, isn't it?It is. なんなんだぶ、なんなんだぶ。お役人はまだ来てへんの？新選組がやったんとちゃうか？それやったら近くにおるやろ。やっぱりそうぜよ。わしじゃ、俺、土佐の島だよ。恩師、今日に来ちょっ。ああ。シマダ。Man in the straw hat。口の軽い男じゃったっけ。お前が島田をやったのか。わしは敵じゃありませんよ。Oh, he was gonna tell people that he saw Ryoma.あんたとやり合うつもりはないき。ムクロ。場所は寺田への人。俺に何だ。来ればわかりん。Yeah, he did know everything about me.
らまあお帰りやす。今日はお早いこと。何とでも言ってくれ。それよりお寮、ムクロガイを知っているか。ムクロガイ？あそこは無宿の巣窟や。無宿の巣窟？地元の人間どころかお役人もよう近づかん。お尋ねもんやら無宿人の吹きだまり。なんやそこら中に身ぐるみ剥がされた死体が転がっとるいう噂や。今から案内を頼めるか。近くまででいい。あんた話聞いとらんかった？あないな場所誰も近づかん言うとるやないの。お涼ちゃんええよ、俺が案内するわ。どうせあそこは俺が船出さないからへんし、なったら遠くから見てすぐ引き返せるさかい。If anything goes wrong, I'll leave him. うん、うちは知らんよ。おなお客さん、準備ができたら声かけてくれまっか。それとももうよろしい。ああ、大丈夫。ほな、船の。And I'm not even going to sleep? I thought for sure this was going to be the end of the chapter. せやけど、アンさん、ムクロガイなんかに何の用でっか。お呼びがかかってるんだな。お呼び？ほな、やっぱり遠くから見るだけですまんのでっか。ああ、人に会うことになった。ま、そんなとこや思ってましたわ。そういや、なんでムクロガイって呼ばれてるか知ってまっか？ Not really, but I'm sure you're gonna tell me. ほんまは六門町っていう土地なんですけど、かなり昔に落外で一番大きなお寺があったらしいですわ。そこに高名なお坊さんがおったようで、富士の病にかかったもんや夜逃げしたもんを大勢世話しとったようです。それから数年後にどうやら流行り病がそこで見つかったようで、お寺の住人みんな土に埋められたらしいんですわ。実際あそこの土掘り起こしたら山ほど骨が出てくる。そんで通称ムクロガイって呼ばれるようになったんですわ。今じゃ無法者のたまり場です。アンさん、長いはせん方がええで。そろそろ見えてきましたで。手間かけさせたな。お帰りはどうなさります？なんとかする。あんたは帰ってくれていい。へい。I mean, all right. As long as I know that he knows that I know that he's leaving me. It's pretty well lit for like slums. Very well lit.Hey. Yeah, you. Street thugs.Need a kind of bug. Oh, this is an arena if I've ever seen one.
ここに何の用だ。有賀に置いてけや命は勘弁してやってもいい。腰の門を捨てろ。俺は坂本龍馬だ。網笠の男に呼ばれてきた。孫男はわしの客ぜよ。Is he going to make me fight them anyway? Am I going to fight him? For a chance to talk? なるほど。お前だったのか。いいぞ。兄弟も一緒ってことか。さあな。いいぞ。久しぶりぜよ、人。一年前のわしとは一味違うき、よう見ちょれ。行くでよら。Man, I'm gonna get out of the rematch. What is this?I mean, I appreciate the new drip, Izo. 年前の剣とは殺気が違う。土佐抜けてから大勢切ってきたということですか。さあな。何の真似だ。今のあなたをこの目で確かめる必要がありました。一年ぶりに会う人間をそのまま竹地先生のもとへは通せませんき。ご無礼をお許しください。やっぱり兄弟もお前と一緒に今日に来てんだな。ええ。ですが、今の先生は例の新選組にしつこく狙われる。人目をはばかっております。兄弟はどこにいる。このムクロ街の一番奥で筆頭をお待ちです。案内しちゃもらえないのか。ええ、わしは今もあんたが嫌いですき。What a dick. なるほどな。 Hope he gets tetanus here. Really are here somewhere.What sort of treasure am I going to find, you know? Kyodai Nanoka. Yo, Michigaita na. Ah, Izo ga tamesu yona mane shite warukatta na, Ryoma.You had him try to kill me, dude. この町で人に会うのは偉く用心がいるんだ。いや、それより兄弟は。And you did kill the gum kid. 何言ってんだ。お前が来るよりずっと前からだよ。What? I left you locked in a cage.もっと行け、リョーマ。お前と飲むのも久しぶりだ。Is he gonna be the bad guy? Like,
Is this going to be the twist? We got to kill our brother. 今京にいるってことは、まさか兄弟も土佐を脱藩したのか。あれから土佐で何があった。おやすさんが死んだあの日から。まず言っておくが、俺は土佐を抜けたわけじゃない。それどころか身分を格上げされたんだ。格上げ？ああ、今の俺は土佐藩京都留守居役だ。白札格子から上司に格上げされた上でな。あんたが上司にだと。すべては1年前、お前が土佐を抜けてまで俺を救ってくれたおかげだ。金の戸は生き残り、それを後ろ盾に俺はあの土佐の老人たちと手を組んだ。何？それじゃ兄弟はおやすさんを殺した黒幕かもしれない連中に頭下げたってのか。ああ、そういうことになるな。聞いてくれ、龍馬。今重要なのは土佐だけのことじゃない。俺は日本全体を変えなきゃならねえと考えてる。つまり倒すべきは土佐藩よりもそのさらに上で階級試合をする徳川幕府だ。幕府を倒す。ああ、それが俺とおやすさんが目指した先にあるの。だから俺は土佐の老人たちに下ってまでこの京に来た。龍馬よ、これから時代を動かすにはやはり帝のいるこの京だ。幕府を倒そうって勤皇の志士たちが日本各地から集まっている。彼らは帝を中心として倒幕勢力を増やそうとしているんだ。それこそが勤皇なんだよ。兄弟は本気でそんなことができると思っているのか。ああ、だが俺だけじゃない。おやすさんもできると考えていた。徳川300年の階級支配は衰え始めている。黒船の脅威が日本中の勤皇志士を振り立たすんだ。今しか幕府を倒す機会はない。俺はなるよ。ま京に来て以来倒幕に向けた朝廷工作を仕掛けてる。おかげで幕府は俺を見つけて殺そうとは躍起だよ。それでこんなとこに隠れてるのか。まあな。だがそれより龍馬、お前はこの一年どうしたんだ。俺は今もおやすさんを切った覆面の男を探している。あの時のあいつの剣さばきを手がかりにしてな。あの剣の達人だったおやすさんを切るほどの腕、そのくせ主だった大流派にはない剣筋、それでたどり着いたのが天然理心流だった。天然理心流。江戸近くの司令館という道場でのみ伝承された流派だ。使い手はそう多くはない。そして今日その流派の人間の所在が分かった。どこなんだ。新選組だ。新選組局長近藤勇が今の天然理心流宗家だ。新選組だと。それじゃあの近藤勇が土佐まで来ておやすさんを殺したってのか。いや、
天然理心流の使い手は近藤一人じゃない。新選組幹部の大半が天然理心流の使い手なんだ。俺はその中に例の覆面の男がいると見ている。なるほどな。だから俺がそいつを見つけ出すため新選組の懐に入り込むつもりだ。なんだと？龍馬、お前は何て言った？俺は新選組に入隊する。お前、I said what I said。 自分が何言ってるか分かってんのか？もう決めたんだ。情報屋を使って調べられることは全部調べた。この先覆面の男を追うには他に手がない。ダメだ、危険すぎる。お前は俺と一緒にいるんだ、龍馬。今の俺の力ならお前が土佐に戻れるようにもできる。もうこれ以上おやっさんを殺した犯人を追う必要はない。復讐は忘れろ。それに新選組に入ったとしてどうやって覆面の男を特定する？顔もわからん、声もわからないんじゃどうしようもねえだろう。一度は命をやり取りした相手だ。そいつと生き死にかけて切り合ってみりゃわかるはずだ。何意地張ってるんだ、龍馬。考え直せ。金の堂に戻って俺と一緒におやっさんの志を引き継ぐんだ。おやっさんだってお前にそれを望んでるはずだ。No, need revenge。 おやっさんはお前に言ったはずだ。俺と一緒に土佐を変えてくれと。言いたいことはそれだけか、たけしさんよ。龍馬、どんな理由があろうと俺はおやっさんを殺したかもしれねえ奴らと組む気はねえ。なんだと？あんたは目的のためなら誰とでも組んでどんな手でも使うってのか。龍馬、土佐を変えるにはまず幕府を倒さなきゃなんねんだ。一介の豪士がそれをやるには手段なんか選んじゃいられねえ。そんなこと土佐人のお前ならわかるだろう。そんな話してんじゃねえよ。死んだおやっさんに胸張って土佐変えるために頑張ってますって言えるのかって聞いてんだ。どうなんだ、答えろ。俺はおやっさんに胸割れるさ。何恥じることなく堂々とな。何だと？逆に聞くか、お前がしてることはそんなに誇らしいことなのか、龍馬。Absolutely。今さらおやっさんを殺した犯人を見つけ出したとして何になるんだ。そんなことをしておやっさんが喜ぶとでも思ってんのか。そんなことだと？ああそうだ、おやっさんはな、新しい時代を託すため俺たちを導いてきたんだ。自分が死んだ後の復讐のために俺たちを育てたわけじゃねえだろう。違うのか、龍馬。意地になるな。俺らがすべきことはもっと他にあるはずだ。じゃあ忘れろっていうのか。あんたはおやっさんを殺したやつのことはもうどうでもいいって言うのかよ。俺だって忘れられるわけがないさ。だがもっと大事なことがあるというだけのことだ。今度会うときには I'll kill you。 兄弟って呼べないほどあんた遠くに行っちまってるかもしれないな、龍馬。俺はあんたみてえに人間が器用にできちゃいねえ。おやっさんが誰になぜ殺されたのかをどうしても知る必要があるんだ。それが分からない限りほら一歩も前に進めやしねえんだ。
Somebody worked hard making those jugs. What a jerk. All right. Well, this has been kind of a long video, but we made it to the end of chapter 2. So if you made it this far, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, maybe share it with your friends. I will see you in the next one. Bye-bye.